警告、道端のタンポポを見つけても絶対に息を吹きかけないでください。噛まれますよ。彼の名前は綿毛ライオン。タンポポに擬態した世界最小最弱のライオンです。主食はお日様と朝露。晴れた日はこうしてお腹を出して光合成。この無防備な寝顔、野生を完全に忘れていますね。強い風に自慢のたてがみが吹き飛んですっかりハゲライオンになっちゃいました。でも笑わないであげて、飛んでいった綿毛の一つ一つが新しい命になるんです。良い旅を。